せーの、ウェビア総研をご覧の皆さん、こんにちは。ジンマシーンです。遠足です。ノートです。3人合わせてパブーブーです。決めてねえやもう、決めてねえやつやんだよ。早速ね、3人といえば、この3人といえばね、なんで人気のコーナーがあります。あるね。題しまして、告知のコーナー。やったー。みんな大好き告知のコーナー。早速ね、俺たちは好きだけど人気かどうかわかんないよ。大人気ですけど、まずなんだよ俺。私ね、まずジンマシーンですけれども、めっちゃ読んでるね。6月の19日月曜日、スタヤオーウエスト、まあこれね、ツアーがありまして、そうなんです、これ借りてる iPhone ですけど、私はガラケーですから。いいね、ね、iPhone いいでしょ。いや、俺 iPhone やめた。告知をさせて、告知を。iPhone のことはいいから、それは Apple のね、表参道で話してください、ね、なるほどね。なるほどなのかな、6月19日、スタヤオーウエストで、初日に、皮切りに、キスっていうタイトルに伝わります。キス、I miss you で、I は愛するの I に、MISS 書いて、優しいの You って書いたツアーがあるんです。キス、I miss you っていう。なんだよ、なんか。よくわかんない。なんか80年代なんだよ、なんか。そう、古臭い感じをね、いいね。まずタイオーウエスト、6月19日、そして6月21日に名古屋、エルフィッツオール、そして6月24日、広島セカンドクラッチ、6月25日、福岡ドラムさん、6月27日、大阪ミューズ、7月1日、エンセカンド、そして7月9日、日曜日、原宿アストロホールファイナルとなっておりますので、なのでこの辺にテロップが出てる。ああ、なるほど。なのでね、もしよかったら団長も、ウー君も最前列でご覧ください。よろしくお願いします。最前列か。そして最前交渉めんどくせえな。バンキャットもめんの一番めんどくせえ。ウー君はどうですか。もう僕はもうタオルでね、柵にね、場所取りしちゃう。あれね、一番嫌なやつ。あれやだね。ウー君からも告知をお願いします。はい、いですか。遠足はですね、7月の21日の金曜日にですね、これ東京ドームシティのシアタージーロストっていう、5人の戦隊ヒーローが、僕と握手っつって、これは僕が遊園地でっていう、僕昔からやってるんですよな。その特設ステージでワンマンをやります。え、握手できんの。握手はしないよ。しないんだ。でもね、あのね、遠足のアンチヒーローショー的ワンマンと題しまして、曲だけじゃなくて、その、まあ、いつもやってるコントみたいなやつで、こう物語調にお芝居になっててっていう、まあ珍しく椅子ありのあのホールワンマンなんで、ぜひ遠足ね、振り付けがおっかないなと思ってる人もこの日は座って見れますんで、ぜひ来てください。でも座ってると怒るんでしょ。その日はね、怒んないの。お前そういうとこないじゃん。その日はね、もう大丈夫。その日はもう大丈夫なの。老若男女で、子供からおじいさんおばあさんまで来れる日。じゃあ、おじいさんおばあさんもね、特に集めていただいて。おじいさんおばあさん好きです。やるぞ、ウバステーマみたいな。まあ俺もやっぱりビジュアル界に彦摩呂としてやってるから。彦摩呂じゃねえや、俺が言いたかったのは、なんだ、君マロ。ひどいな、お前。お前今完全に、今のひどいよ、今の。食ってばっかりやって、確かに俺その通りだから。なんだね、君マロでもあって、彦摩呂でもあんのかな。合ってるなと思って流しちゃった、今。残ったさ、いかがでしょうか。もう一回、一番大事なとこがあるの。なんだよ。あのね、遠足ね、ついに初めて赤坂ブリッツワンマンに挑戦いたします。やめていただきたい。やめよう。これはね、本当にね、もうやっぱり遠足がプリッツなんて考えられないと思うけど、頑張ってね、やれるとこまで来ましたんで、本当皆さん、平民の皆さんもね、それから信者の皆さんもこの日だけはね、どうか応援しに来てほしいですね。それがあの10月の13日、これも金曜なんですよ。10月13日金曜、遠足の初赤坂プリッツ、よろしくお願いします。これは、まあ、チケットだけはね、とりあえず買っていただいて、来るか来ないか別にして。いや、買っていけば、枚数だけいけばいい。秋のさ、金曜日って大体被ってっからね。そうなの。何してる、悲しい。うちも被ってる可能性あるんだけどね、まあ、チケットだけは買ってあげて。寂しいな、ドライだな。チケット触れて蓋開けていないってのすごい寂しいからね。でも赤字はしないから大丈夫。そうだね、いいの、もうお金じゃないから。お金じゃない。まあでも遠足の赤坂ブリッツめでたい。はい、頑張ってください。